あ、いえ、ちょっとむせちゃって。東子さんたちに見えなくてよかった。 こら、何を笑っておる。私の絵をバカにするのか。えい、このバチ当たりども。 先生、大丈夫。猫のくせに。笑うな、アホ。猫ではないと言っとるだろうが。腰が。大丈夫か、先生。ごめんごめん。横田ディバーチェ。笑うなんてひどいな。名取さん。 またエッチな女も見てたな。違うよ。口開けて寝てる。舞台裏で休んでるところを取られちゃったみたいね。分かったれめ。笑うな、真面目に言ってんのに。いや、ごめんごめん。俺も知ってる。そりゃ知ってるだろう。そうだな。<笑> 先生だって毛玉みたいなもんじゃないか。案外爪が甘いんだな、北本。うるさいな、生意気だぞ。初勝利のくせに。お前は自分で買え。ああ、ケチ。変なことで思い出すもんだな。<笑><笑> うわ、目が回る。目回る。ってくれたわね、かなめちゃん。かなめちゃん。お久しぶりです、里見おばさん。モテるんだな、タヌが。うん、くそ、なんか腹立つな。ありがとうございます。すまない、先生。世話をかけて。ふん、世話をするつもりなどないぞ。 <笑>夏目、お前も砂浜で花火とかがいいよな。<笑> 2号、3号。<笑>よかった、田沼、ありがとう。私が友人帳を受け取るまでの短い間だ。見届けてやろう。<笑>くしょ、酒は。<笑>石おこしがちゃんと起こせたよ。<笑>